おはようございます。速稼塾の久保です。ミスタイムさんの毎日のね筋トレ動画を拝見してですね、やっぱ思うのはこれからの時代ね、体作っとかないとどうしようもないなと思うんですよ。ずっと人類ってのはいわゆるね野蛮な時代がありました。暴力が支配する時代とかね、戦乱の時代がありました。でようやく近代に入ってそうではなくて知識とか知恵とかね、そういったものが世界の秩序を保ってきたと思います。戦争もどんどん少なくなったりとかね、暴力的な解決っていうのはやっぱ社会的にも批判を浴びるようになってきて、今は例えば裁判で決めたりとかね、順序立てて和解をしたりとか、こういったものが多くなってきたんではないかなと思います。昔のようにですね、ぶん殴れば終わりみたいな時代はなくなってきたわけですよ。ただですね、それも世界の秩序が保てていればの話なんですよ。これからどうでしょうか。ますます高まる不況格差においてですね、ものすごくね、財を成した方はまだいいんですけども、残念ながら財産を残せなかった方とか、悪戦苦闘して理不尽な世の中を渡っている方とかね、すごく奴隷的な扱いを受けている中小企業以下の方とかね、所得の低い方っていうのは解決されない不満を誰かに向けようとしてるんじゃないかなと思うんですよ。そうなると今度はまたですね、暴力とか腕力とかの時代が徐々にやってくるんじゃないかなと、マッドマックスみたいなね、そういうふうに感じざるを得ないかなと思います。昨今でも届いた情報によるとですね、ある特定の方が貧困とか、あと労働環境の不遇を理由にですね、ひったくりとか万引きとか盗難とか窃盗とか、こういったものに流れているってことを聞くんですよ。そうなるとね、身の回りにも犯罪ってのが結構起きてくるんじゃないかなと思いますし、私の住んでる小さな田舎町でも殺人事件が昨年あったばかりなんですよ。本当にね、私が普段通い慣れているそのトレーニングをねするためにウォーキングとかランニングをしているところで、なんですよ。恐ろしいですよね。人口もそんなに多くないんですよ。でもよその土地から来た人がそういった窃盗事件なり、それからですね、家に忍び込んでね、で忍び込んだ家にいる人に気づかれたところを逆上してガンとやってしまうとかね、本当に物取りで来ただけなのに殺人事件まで発展してしまうっていうことがねあったりとかして、そうなると、空き巣が入ってきても家の人が気づいてもね、もう何されるか分かんないから黙って見過ごすってことが結構あったりするんですよ。そういう報告も私の町内でもいただいたりとかして、本当に気まずいなと思うんですよ。で結局自分の身を守らなければいけないと、体を鍛えていかなくてはならなかったり、自分がね体を鍛えてるんだぞとかね、自分はすごくエネルギッシュにやってるんだぞってことをやっぱ普段から知らせていかないと突き込まれちゃうんじゃないかなと思うんですよ。とは言ってもですね、自分の身が安全でも隣の人の家にね空き巣や強盗が入っちゃったら、それはねそれでいいのかって言ったらそうでもないんですけども、やっぱりこう健康促進のためにお互いに目を光らせてるよってこととかね、お互いに気遣ってるよっていうところとか、そういう意識は必要なのかなと思います。ともあれ、自分の身を自分で守るってことをやっていく意識は大切だと思うんですよ。もちろん年齢とともにそういうことができなくなってくるところもあります。ですんでね、非常に熟知たるものはあるんですけども、ただ今私たちはまだね体を作れる時代ですから、これからも一緒に体を鍛えて、そして心も鍛えていきましょう。ということで今日のメッセージにさせていただきます。本当にお忙しい中動画の方を送っていただきましてありがとうございました。お疲れ様でございました。これからもよろしくお願いします。おっす。